喧嘩した日の夜中の冷蔵庫。先に言ってろ。そっちこそ聞いてないでしょ。今日はちょっと喧嘩。お休みも言えないまま。寝れないし、ご飯食べてないからお腹空いたな。温めて食べてお腹壊すよ。昨日のごめん。私も。あと夜のご飯めっちゃ美味かった。気づいたんだ。喧嘩してもちゃんと好き。